こんにちは、お久しぶりです。ちょっと以前上げた動画でもねお話ししてるんですけど、ちょっとあの内耳郭の手術をしてからずっとね痛みが取れんと調子悪いんですね。もう10日ぐらいちょっと YouTube も上げてなかったんですけど、まあ久々にね今の状況などを含めてねちょっとこう上げてみようかと思います。ちょっとねまだね座ってても立っても痛みがあるんでね、ちょっとこう横になってる時間が多いんですけど、まあ、横になってる時がね一番マシで、まだ浸出液とかねがかなり出てるんですね。まあ、出血はないんですけど、まあ、まだまだちょっとね時間がかかると思うんですけど、まあ、あとは日にち薬でね、もう日にちが経たんことにはどうしようもならんような状態ですけど、まあ、今こんな状況でねちょっとこう前ほどの頻度では上げれないと思うんですけど、ご了承ください。どないですか？お店の方はどないですか？順調です。順調ですか？私のお尻は順調じゃないんですけど。パンピレ痛い、助けてくれ。YouTube も10日ぐらい上げてなかったから、それぐらい苦しかったということを視聴者の皆さんに知っていただくって大事ですね。視聴者の、いや痛みはなったもんやないと分かれへんからな、なかなか。痛いの基本なの、いつなったらあんねやろな、これ。ほんまにまだまだかかるんかな、ぐらいじゃない、あと1週間ぐらい。ちょうど2週間やからな、手術してな。じゃああと2週間、いや分からん、3ヶ月くらいかかりそうやけどな、完全に治るまで。あ、そうなの。まだ違和感あるし、痛いしも。いや、違和感はいいと思う、ただ痛みさえ引いてくれたら OK で、まだ引きまへんねや、痛みが。あ、そうなの。うん、痛いもんね、情けない。まあ、ペリカのコーヒー飲んだらマシなるやろ。あ、そうやろ。ペリカンのコーヒーでも飲んで、便が出えへんねんな、これ下剤飲んでんねんけど、なんでやろな、力んだあかんしな、あんまりな、そやから言うて、でも力まな出えへんし、あまた情けないな。あ、だから出る人多いで、妊娠中に、妊娠後に。うん、あ、入れてくれました、コーヒー。コーヒーでも飲もう。サンキュー、サンキュー、いただきます。おいしい、おいしい、よかった。まあこれはもう刺激関係ないからな、飲めるからコーヒーは何杯でも。アルコールはあかんけど、アルコール飲みたいわ。ビールとかな、飲みたいな、ほんまに。あれ売ってる時と同じやん。え？もっと飲みやったら、ずっと帰ってきたやん。いや、ええやん、俺ずっと。どこいつも同じ服やで、これ。制服です。制服やな。それでも2枚ぐらい制服あるのに。同じ服5枚持ってますね、言うといたらいい。な、うん、一緒ではないんです。あ、これおもかれ、すまん、あ、おもかれ、はい。あー、これが美味しいけどお尻が痛い。いつまでかかんねやろな、これほんま。ペリカンのコーヒーが一番美味しい、うんうん、ペリカンの家来てください、来てください、お待ちしてま す。コロナ対策もバッチリです。あの窓を全開で開けて消毒とかも徹底してます。換気扇も回ってますよ。あ、ク
空気清浄機も回ってます。回ってます。お待ちしてます。お待ちしてます。今あのこちらのモーニング以外にホットドッグもやってます。はい、お願いします。大人気です。美味しいですよ。